COJT7 期の発表、チーム WebSync、情報メディア創生学類の平野貴則です。情報科学類の天田翔太です。知識情報図書館学類の西田楓です。春学期は、私たちはシンスボックスという名前のシンセサイザーと音色共有サービスを作成しました。まあこんな感じでノードをつなげていくことによって音作りができるっていうサービスを作ったんですけれども、今学期はこれと連携して演奏ができるデバイスを作成することにしました。まあ、初期の構想としてはまず楽器がありまして、そこから何らかの無線通信の方法を使ってインテレジソンのBluetooth って書いちゃったんですけど、まあそれに限らず Bluetooth とかそういうもので通信して、まあそのデータを Node.js だとか Web サーバー、Node.js などの Web サーバーを利用して PC 上に送信してあげて、まあここで音を鳴らせればなっていうふうな構想を描いていたんですけれども、後々調査を進めていくに従って、まあApple が MIDI 機器を無線で通信するための規格というのを独自に策定してまして、Apple が、まあこれ規格書なんですけれども、14ページぐらいの薄いやつで結構MIDIを前もって知ってればパッと読めたので、じゃあこれを使おうっていうことになったんですけれども、独自化っていうのがちょっと難点だと思ったのでちょっと調べてみたんですけれども、MIDIマニュファクチュラーアソシエーションっていう MIDI 規格の、総本山とも言うべき存在で、これをベースとした標準規格が策定進行中ということなので、じゃあもうこれで楽器を作ればいいじゃんということで、これで楽器を作成することにしました。じゃあどういう楽器を作ろうということでいろいろ考えたんですけれども、今回私たちはトーンチャイムをベースとした楽器を作成することにしました。本当初期の頃に書いたメモなので結構仕様って今の作ったやつと違うんですけれども、圧力センサーで衝撃を検知して、まあ、そのタイミングで音を鳴らしてあげたりだとか、まあ、現在の仕様だと音程は下部の下のところに距離センサーをつけているので、それで床との距離を測ってあげて、それで音程を変えられるようにしました。でそれでできた音声データというか、その発生データっていうものは Bluetooth を使って、まあ、先ほど話しましたMIDI over PLE っていうものを使いまして PC だとかスマートフォンに通信できるようにしました。そして私たちが作成した楽器は Bebel という名前の楽器でして、全体図はこうなっているんですけども、まあ、ここがハンマーで、ここら辺に圧力センサーがついてます。ここにハンマーが当たると、ここにある今回は BLE ナノという名前のマイクを使ったんですけれども、ここ7ノブ入力にこれがつながっていまして、で叩いたタイミングというのを取っています。そしてちょっと切れてるんですけれども、ここら辺に距離センサーがありまして、それで床との距離を取ってます。ちょっと裏なんですけれども、裏にリセットボタンがあるので、身長差とかが人によって違うので、背の高い人でも低い人でも同じような感覚で演奏できるように音程をリセットするボタンがついています。
あとここ電池ですね。まあということで結局最終的にできたものはどういうふうな仕組みになっているかというと、まあ、ウェベルという楽器がありまして、ここから無線通信するんですけれども、その規格は MIDI over BLE っていうものを、まあ、先ほども言いましたけれども使っています。それで PC だとか、あとは、まあ、その BLE の MIDI over BLE って規格は iPhone とかで対応しているので、こう携帯端末とか見て楽器を演奏したりだとかできるようになってます。ちょっと簡単なデモをします。まあこのスイッチをオンにしてあげますと、これは BLE の接続のウィンドウなんですけども、ここで接続ってボタンを押してあげますと接続されます。そして今回はガレージバンドを起動します。どうかな、こんな感じで振るとこのように音が鳴ります。結構しっかりと取れてるので、まあここはよくできたなって言われながら思ってます。以上です。チーム初手段がアソビートというデバイスについて説明したいと思います。あなたは今までに鬼ごっこをしたことがありますか？幼い頃、誰もがした遊びに、例えば鬼ごっこ、かくれんぼ、缶蹴り、そういったいろんなものがあると思います。久しぶりに遊びませんかと言われて、あなたはどう思いますか？私だったら、昔のように正直素直に遊べなくなってしまったと思います。というのも、大人になるにつれてこの年で遊ぶのは恥ずかしいと感じたり、そもそも面白くなくなってしまったのかもしれません。でも確かに昔はワクワクドキドキしながら楽しんでいました。そんなあの頃のドキドキを思い出しませんかということで、私たちが提案するのはこのアソビートというデバイスです。これは何かと言いますと、遊びそのものを提供するのではなく、遊びを IT で拡張するというものがコンセプトです。具体的には心拍センサーで例えばドキドキを可視化したりですとか、あの頃やったこの指止まれを Bluetooth で実現しました。簡単に、デモがあります。これは iOS の画面です。アソビートのデバイスを QR コードで登録します。実際のデバイスの大きさは、約、2g ですね。2g の、基板で実現できています。このようにこの指止まれに、参加してきた人が、心拍数、距離などを測って、メンバー募集を行い、心拍を計測しています。この人は98って結構高いんですけど、ここでもうゲームがスタートします。ここで自分の位置情報が表示されています。ここで、他のメンバーが表示されていて、他のメンバーの心拍数が向上したら、位置情報が相手にバレてしまう、そういった仕組みになっています。でこの人はもう104ってなってるんで、相手の他のみんなには、位置情報がバレているっていう状態ですね。で今、僕のアイコンが出たんですけど、この僕のアイコンがこういうふうに表示されて、この場所で、この場所に相手がいますっていうのが、分かります。これなんですが、実際は、私たちは遊ぶときに、この遊ぶために、リストバンドですね、リストバンドを使って、リストバンドに固定して形で、手にはめるような形で行ってました。
ですが、実際には胸ポケットにも入るので、耳たぶで心拍を取ったりとか、手で測ることもできます。次に簡単に技術紹介をさせてください。このアソビートデバイスなんですが、先ほども話したのですが、35.5×25mm で基板自体は 2g ですが、バッテリーを入れた重さでも、トータルで約 30g になっています。この自作基板によって極限まで最小化を行い、表面実装も行いました。またローハズ準拠しており、心拍センサーですね、心拍センサーから BPM を取得するライブラリも自作しております。次に、簡単なモデルを紹介したいと思います。サーバーサイドは、Node.js、Express、シーカライズといった、構成で RESTful の API サーバーを提供しています。このサーバーと、ルームですね、先ほど作成したこの指とまれのものがルームと考えてください。このルームの、iPhone、それからデバイスですね、このデバイス同士は全て Bluetooth で通信を行っています。次にクライアントなんですが、このクライアントは、iOS で実装されています。QR コードで、先ほどお見せしたデバイスを認識し、GPS と、Bluetooth のモジュールを用いて正確な位置情報の検出というものを実現しています。で、このアソビートなんですが、我々、3人のエンジニアで、作成をいたしました。このアソビートですが、特設サイトを設けました。http の asobit.info で、実際に確認することができるので、ぜひ興味がある方は確認してください。以上でアソビートの発表を終わります。ありがとうございました。ソフトウェアコース後期、エジコン制作チームの発表をさせていただきます。制作メンバーの滝下優子です。中山拓です。薄井桃香です。ということで、今から制作物の発表をしていきます。まずこの、開発に使ったエジソンについてなんですけど、今回使ったのはインテルエジソンキット 4RD のもので、IoT 開発ボードで、OS は Linux で Wi-Fi モジュールや Bluetooth などの機能がついています。今回、私たちのチームが作ったのはエジコンです。エジソンを使ったラジコンということでエジコンという名前になっています。このエジコンの、内容としては、エジソンを使った、Wi-Fi 通信によりスマホなどのブラウザから遠隔で車体を操作することができます。エジソンに搭載したウェブカメラに映った画像を、ブラウザの画面で手元で見ることができます。ラジコンを操作しつつ、ラジコンに自分が乗っているような感覚も味わうことができます。ここにブラウザが開いているんですけど、ここでできます。エジコンの構成としては、本体とこのブラウザ使用者がブラウザから操作するというふうになっていて、遊び方としては、エジソンで、ここに載っているエジソンでエジコンをまず起動したら、ここで、サーバーが立ち上がるので、そこにアクセスすると、このようなページが見れるので、そこで運転開始をタッチして、そうすると画面が映るので、そこでエジソンを操作することができます。ということで、実演をしていきます。で、今ここにあるんですけど、手元のブラウザからコントロールすることで操作することができます。この画面がこんな感じになっているんですけど、このように操作することでカメラに搭載されている映像を見ることができます。一応左右にも動かせるようになっています。はい、です。エジコンに搭載されているものについて説明します。ハードの面
ては、JSON モジュール、このその基板と、それに記述している Arduino のブレイクアウトボードを使っています。あと、AC で電源をつないでいて、ウェブカメラを載せています。バギーは、タミヤバギーカーという市販のものを使っていて、モーターと電池を使って動かしています。あと、ブレッドボードを載せていて、そこにモータードライバーやサーボモーターを接続して、モーター部分やステアリング部分の操作を行っています。ソフトウェア部分では、JSON 本体が Linux で、その本体の中で、サーバーサイドは Node.js で、モーターとか、ステアリングの動作は Arduino を使って、で、今、ウェブカメラからの動画の表示は FFmpeg というものを使っています。自動制御というのは、Arduino から書き込んだスケッチを、このエジソンの電源を起動すると同時に、起動するようにしたということです。エジコンの中の、値の流れについて説明します。まずユーザーが、コントローラー部分で、ここで操作すると、その値が、エジソンの中で立ち上げられている Node.js の方に送られて、そこからさらに、Arduino で書き込んだスケッチに、値が送られて、そこから、回路を通して信号が送られて、モーターやサーボが動くようになっています。でまた、ウェブカメラから読み込んだ画像は、FFmpeg で動作しているサーバーの、アプリの方に、値が送られて、そこで画像を生成して、それをブラウザが読み込むという形になっています。エジコンの回路図はこのようになっています。サーボモーターや電池、モーター、ブレッドボード、モータードライバーなどを、組み合わせて、エジソン、この単体で動くようになっています。コントローラーについて説明します。コントローラー、エジコンのコントローラーは、アナログパッドで、操作するようになっています。この値は、Node.js やソケット IO によって値のやり取りを行っています。で左右で、左右の動きを操作できて、上下することで、速度を調整すること、前後のモーター制御をすることができます。でまた、このウェブカメラで写った画像を上の方に表示させるんですけど、それは、それによって、この車体に乗っているかのような感覚を味わうことができます。で今回はちょっと見せられなかったんですけど、この取得した画像を処理することで、例えば輪郭を抽出して、漫画のようなエフェクトをかけたりすることができて、そのような感じで非現実感を味わったりすることもできます。ウェブカメラについて、今回使ったのはロジクール C270 を使っていて、JSON ボードの USB 部分に接続しました。2種類の方法を試して、現在使っているのは FFmpeg の方で、これは動作が速くて、動作が速いですけど、エフェクトの種類が少ないという感じです。もう一つ試そうとしたのが Python と OpenCV の方で、こちらは高度の自由度が高くて、エフェクトの種類も多いんですけど、動作がやや遅いというふうになっていました。でまた、設計の段階で 3D プリンターを活用していて、オートデスクの T3D デザインを使っていて、出力して作っています。このような部分を出力して本体を構成しています。魅力としては普通のラジコンとして遊べるだけであって、ラジコンからの風景が見れたりとか、画像を加工することで非現実体感ができたりということがあります。また、3D プリンターを使うことで見た目も自由に作ることができます。また USB ポートを使えるので機能をこれから拡張したり、Arduino を使っているので、さらにセンサー等を追加することでさらなる、機能を拡張することができます。今後の課題としては今、AC の電源をやってるので、それをモバイル電源にしたりとか、外装改正を改善したり、走行を安定化させたいということがあったり、また画像加工を拡張したり、操作感を改善したり、機能を拡張したりということがあります。はい、ということで、以上でエジコンの、発表を終わらせていただきます。ありがとうございました。
期 COJT 課題のネコトラチームの発表を始めさせていただきます。情報メディア創生学類3年の駒田優です。情報科学類3年の菊池彩音です。情報科学類3年の根本康介です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。制作の担当はこのようになっております。まずネコトラというものを前期に制作した旧ネコトラというものがありまして、それを引き継いで後期の課題を制作しました。前期で制作したものはどういうものなのかといいますと、まず猫に装着するデバイスになっておりまして、猫の現在地をスマホなどからリアルタイムに見ることができるというものになっております。ただそちらの方でも課題がいくつかございまして、まず脱走されると困るというのが GPS を、マップを見れば猫がどこにいるのか分かるんですけど、脱走した瞬間には分からないので、自分がパッと見た時にもう脱走していたっていうようなことが起こり得ます。またデータはもうどこかに記録するというようなこともないので、電源を落としたらなくなるというか、サーバーには一応上げてるんですけど、なんか持ち運べるような形ではないです。あと 3G モジュールで電力を結構食うっていうのと、 3G モジュール単体で結構現在ではまだ高価なのでお金がちょっとかかるという問題があります。で、新しく作ったネコトラなんですけど、こちらは 3G モジュールを撤廃しております。で、どういったものなのかといいますと、脱走の検知に特化しておりまして、現在地などはスマホなどからわからないんですけど、実際に猫が脱走しそうになった時に脱走しそうだよということがわかるっていうデバイスですね。で、猫の現在地を一応 GPS で取得していまして、それをマイクロ SD に保存していて、帰ってきたらどういったルートで脱走していたのかっていうのが後からわかるようなシステムです。利用対象者が猫に限らず人間にも使いまして、徘徊するお年寄りなど、子供とかそういった方が外に出そうになったという時にも、通知が来るので分かるようになっています。で、システム構成なんですけど、まず観測対象、猫やおじいちゃんおばあちゃん子供などが若い人になっておりまして、ゲートと呼ばれるものを玄関や脱走口のところに設置します。で、観測対象がゲートに近づいて脱走しようとすると、その通知が家族などのスマホや PC に通知が送られるということになりまして、外に出たら GPS でどういったところを通っているのかっていうのを記録を開始するということになっています。通過直後であれば脱走した人を急いで見に行けばまだ見つかるっていうことですね。で、ゲート部分というのにインテレイゾンを利用しておりまして、Wi-Fi で、サーバーの役割を持ってます。で、ゲートを実際に近づいてきたかどうかっていう判定などもここで行っていまして、実際に通過しそうになったらこいつがスマホに送るっていう感じですね、通知を。で、持ち運ぶデバイスの方なんですけど、こちらが事実上の機関ということで、インベット互換の BLE ナノというものと GPS モジュール、マイクロ SD カード、バッテリーの構成になっています。こちらは、屋外での GPS 情報は常時マイクロ SD に記録していて、帰ってきたらマイクロ SD を見ることによってどういったルートをたどったのかということが分かるものになります。で、通知が来るクライアントなんですけど、iOS 側はネイティブでプッシュ通知など専用のアプリケーションを入れていただければ通知が来るようになっていまして、Windows ではタスクトレイで通知が来るようになっていますので、そのアプリを常時起動している必要はありません。実際の画面がこのようになっておりまして、近づいたら左のようにおばあちゃんの玄関に近づいています。おばあちゃんとか猫とか、猫が脱走しようとしていますとか、あと Windows の方ですとこの下の方のお知らせとして出るようになっています。で、実際に制作した持ち運ぶデバイスのファイル図がこちらになります。ボード図はこれです。旧ネコトラとの違いなんですけど、現在地はリアルタイムには分からないんですけど、脱走により特化しております。で、3D モジュールを撤廃したので、より半分ぐらいの大きさの基板になりました。また、消費電力もかなり抑えることができて、値段もだいぶ低く、3分の1ぐらいに収まりました。マイクロ SD カードで実際にどういったルートで脱走していたのかとかが蓄積されていくので、例えば徘徊するおじいちゃんおばあちゃんなどが
毎回同じようなルートを取っていたらそのルートを探しに行けば見つかるというようなことが分かりますので、そういったどんどん記録していたデータは他のアプリケーションで利用したりということも可能です。で、脱走の通知などは前回のネコトラにはありませんでした。Twitter で連携することも可能で、脱走しそうですよということを自分のアカウントにリプライを送ってくれたりということもできます。人間でもペットでも使えるということも先ほどからも説明しているんですけど、実際に通過するよというところで見に行けば人間動物どちらでも確認することができます。どういうふうに展開していくかというと、デバイスを売って、収益を得るか、もしくは警備会社などと連携するというような課金システムが考えられます。在宅で例えば料理を作る専業主婦などはおじいちゃんおばあちゃんの面倒を見れない時とかに、通知がスマホに来るんであればずっと監視していなくても大丈夫という感じです。問題がございまして、3G モジュールを撤廃したのでリアルタイムには見れないというところ、BLE が結構遮蔽物に弱く屋内でもなかなか通信できないということが考えられます。解決策としましては、3G モジュールを載せるということなんですけど、3G モジュール現在では電力消費や値段が高いので、後々徐々に下がっていけば、そういったものを載せるということも考えられます。あとはゲートを増やすことによって判定を屋内にいるのか屋外にいるのかなど、そういったことで行うことで通信ができないということをなくしたり、室内のどこにいるのかというところまでも検知するような方法もできます。ただ機器の数が多くなってしまうという問題もあります。以上です。ご清聴ありがとうございました。